秋麗花。秋田県株式会社小松演歌工業。創造花火、夢追いかけて。新入り割り物、上り極道付き与江新変化菊。自由玉、上り曲付き新入り赤く揺れる花びら。秋田県株式会社北日本花火工業。創造花火、天使のセレナーデ。I love you. I love you too. Let's just start with these words that yes, I know you've all heard. But there's 1,001 love songs around. When I say them to you, they always seem to be new. There's something perfect in these three little words. So if I
ーや大曲演歌株式会社、創造花火、木星の香りに包まれて。新入り割物、上り極道付き三重新変化曲、自由玉、商店銀流、万華鏡車輪館、秋田県株式会社バビア。
「
sueño parecido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa de viento la vida me llevó. Y me hizo volar en el cielo infinito. Welcome to the only in Japan fireworks festival. Hope from around the world. We love Japanese Hanabi. Let's fireworks. Hello.
品です。天ハロウィンボール、結城真也の作品です。田ごとに映るおぼろ月、今野翔の作品です。天空の神楽、今野貴則の作品です。オーシャンズレイン、千葉修吾の作品です。笹目ゆき、浅水和臣の作品です。青い月、古木俊明の作品です。上り極道付き八重新引き先紅銀団、
1964年、昭和39年から競技種目として加えられました。生みの親である佐藤勲氏は、花火は丸いという固定観念を捨て、創造性の高い形や打ち上げにリズム感と立体感を加えた花火の新しいスタイルを確立しました。苦労と受けする昔ながらの花火ではなく、皆に分かりやすく十分に楽しめるショーにしてこそ多くの観客を呼べると考えたからです。創造花火誕生からさまざまな形や多くの名作が生まれ、打ち上げのバリエーションも広がりました。創造とは新しいものを作り出すことです。花火師にとって極めて難しい課題となって立ちはだかりますが、それゆえに花火をエンターテインメントから総合芸術の域へと押し上げ、より人気のある伝統文化へと変えていきました。花火師が国内最高賞をかけしのぎを削る舞台と、多くの観客が楽しめる
テインメントの舞台が両立します。約7分間の壮大な花火ショーとして注目される大会提供は、1963年昭和38年に始まり、大会の目玉プログラムに成長しました。時には雄物川の中州に特設舞台をセットし、秋田民謡や手踊り、三味線などを披露。そしてレーザー光線や噴水を使った花火の打ち上げなど、さまざまな新しい演出に挑戦し続けてきました。毎回テーマを設け、最高技術を駆使した花火の打ち上げと演出のドラマ、視界に収まりきれない光と音の大スペクタクルは、夜空と私たちの心を焦がします。2020年、大曲の花火は110周年を迎えましたが、新型コロナウイルスの影響で各種イベントは延期や中止を余儀なくされ、花火大会も例外ではありませんでした。しかし、花火が打ち上がらない夏は、日本の情景とともにある花火の大切さを改めて気づかせてくれました。大曲の花火は、戦火や自然災害などの苦難をいつの時代も乗り越え、連綿と紡ぎ、その灯火を守り続けてきました。火薬の平和的利用であり、花火師の匠の技や魂が息づく日本
の伝統文化は我が町の誇りであり、おもてなしの精神が息づきます。私たちに寄り添い、楽しませ、励まし、時には慰めてくれる大曲の花火。さらなる高みを目指し、移ろう時の中で私たちに光明を届け続けます。大曲の花火秋の章。